第1、第3、第5金曜日コメンテーターは作家の佐藤勝さんです。まずこのニュースからいきます。共同通信によりますと、安倍総理大臣は日本時間の今日未明、訪問先のドイツ北部ハンブルクで、アメリカのトランプ大統領、韓国のムン・ジェイン大統領と会談し、核・ミサイル開発を続ける北朝鮮に対し、3カ国で連携し、さらに圧力をかけることで一致しました。3カ国による首脳会談は去年3月にアメリカで開いて以来で、アメリカと韓国での新政権発足後は初めてです。会談では国連安全保障理事会で厳しい措置を含む新たな対北朝鮮決議が採択できるよう緊密に連携することも確認しました。さらに G20 でも北朝鮮に強いメッセージを出せるよう連携することでも一致しました。まあ、国連の限界もあるし、この G20 に関しても北朝鮮に強いメッセージってもう十分出してるような気もするんですが、これ以上強いメッセージ出せないところまで行ってますよね。それから理論的には国連安全保障理事会でもっと厳しい措置ってあるんですよ、はい。これ以上弾道ミサイル続けたら武力行使すると、はい。だから集団安全保障ですね、はい、集団的自衛権じゃなくて国連の集団安全保障として再び国連軍によって攻めていくって決議は理論的には可能ですよ、うん、もちろん中国と、ロシアが拒否権発動するでしょうけどね、はい、だから国連の措置っていうのは強いことやろうと思えば憲章上は軍事行動まで踏み込めるわけですよ、うん、ですから徐々にもう外科手術、うん、すなわち全面戦争でなくてもアメリカが空爆をするか、うん、あるいは金正恩を取りに行くか、うん、そういうところにどんどん状況を追い込んでますよね、うん、ただね今回 ICBM 騒ぎすぎだ。あ、そうですか。はい。 ICBM っていうのは単に向こうまでロケットで届けないって話じゃないわけですよね、うん、だから向こうの上空まで上がってて大気圏を経て落ちてくるときにちゃんとした角度で落ちてきて弾頭が焼けないようにしてこの目的の場所に着くっていうところに誘導すると、うん、そういうことから見ると、はい、非常に韓国の発表が正確でしたけどね、うん、まだスピード全然足りないと、うん、こういったことを含めて初期の ICBM だっていう初期のってことを強調してますね、うん、日本とアメリカは ICBM だと言ってるのに対して、うん、そしてロシアは中距離弾道ミサイルだと言ってると、うん、だからうんと発達した中距離弾道ミサイルと見るかそれとも初期の大陸間弾道ミサイル、うん、ICBM と見るかその分かれ目ぐらいでしょうね。うん、ですから今すぐ大変なことになるという状況じゃ全然ないです。今日の朝日新聞の時事刻々というところにはですね、昨日ですね、北朝鮮のこのミサイル開発ですが開発速度を予想を上回るという見出しが出ています、はいはい、ただし内部だと中の記事を読んでみるといや本当は再突入するには24、うん、24ぐらいいるんだけど20も出てないとはるかに、うん、だから技術的には全然不備だってこういう話になってるわけですよね、うん、現時点で北朝鮮がアメリカ合衆国をこうのどこかを狙うような大陸間弾道弾 ICBM を、まあ、最終形にするまでにはまだ時間はかかりそうっていう、まだ相当私は時間かかると見てます、うん、ただし北朝鮮はできたってことになれば、はい、今度アメリカが大変だということでやめてくれっていう交渉に応じてくるんじゃないかっていう、うんうん、とにかく北朝鮮単線思考ですね、うん、これしかないと。単線思考というのは、はい、要するに ICBM で核弾頭を搭載してアメリカまで到達すると、うん、こういうふうにすればアメリカが折れて、うん、今の金正恩政権を認知すると、うん、それに決まってるんだと、うん、その単線思考で武力攻撃のシナリオっていうのはあまりないと、うん、トランプは腰抜け出しと、うん、何百万人もの人間を殺すような戦争には踏み込めないだろうとこう軽く見てるところありますね、うん、まあ、ゆえに今のところその、まあ、日米韓でいろいろ話し合いをしても新たな選択肢を選ぶことはないだろうというのは北朝鮮は見てるし、読んでます。その間に時間かけてでもどうせ何もやってこないんだったら、うん、国は苦しいけどもこのまま核開発を進めようってことですか。だから核の小型化を進めるでしょうね、はい、だから次の核実験で多分小型化の完全完成で、うん、これを ICBM の搭載可能だっていうようなこと言い始めると思うんですよ、うん、制御システムできてなくてもね。だからその段階でアメリカはどう動くかいくつかの節目あるんですけども、うん、危ないですよね、うん、ですからアメリカ大陸に飛んでくるならばたとえ朝鮮半島で
100万人超えるような死者出ても、状況によっては200万人超えても、戦争に踏み込むっていうシナリオ、絶対に取らないといけないですからね。その段階まで今、進みつつあるってことは、そうです。だから、5月ぐらいなんか日本異常に緊張してましたよね。はいはいはい。何なのっていう感じなんだけども、あの時よりは緊張し始めましたよ、また。新たな緊張の段階に突入したという。確かに、弾道ミサイルとして距離が伸びてますからね。そうすると時間の問題ではあるんですよ。そうするとその時間がどれまでか、その時間の間に北朝鮮経済が耐えきれるのか、いろんな変数がありますよね。さあ、それではですね、この、佐藤勝さん別冊宝島から、地政学から読み解く米中ロの戦略、これアメリカ中国北朝鮮ロシアとそれぞれの地政学から見たいろんな事情というものをこうお書きになっているんですが、はい、今回アメリカが、トランプさんがですね、習近平さんにとにかく北朝鮮なんとかしろよというプレッシャーをかけている中で、この、地政学から読み解く米中ロの戦略56ページ、だから北朝鮮への対応はフラフラしている、中国には北朝鮮核問題について何のビジョンもなかったっていう、このページがございます。そうなんです。中国やっぱりね、北朝鮮問題でどういうふうになるかともよく考えてないんですよね。それで地政学っていうのはね、何のことがよくわかんない。地政学と普通の国際評論どう違うのと、地政学っていうのは地政学、土地の地、政治の政ですね。政治の政、小さい声で地政学なんですね。地政学、日本の場合は地政学なんです。政の方が大きい。そう。だから政治の話とそんなに変わらなくなっちゃうの。地政学の話でしてる人もほとんどその話って、じゃあ国際関係専門家の話とどう違うのって感じになりますでしょ。地政学っていうのは、もう今の国際政治で細かいことが多すぎて、予測が難しい時に、ぐーっと、背後まで遡った制約要因を考えるんですね。そうすると海と陸ってことになっちゃうんですよ。はい、ヘーゲルっていうドイツの19世紀の哲学者がこういうこと言ってるんです。山は人々を遠ざけ、海と川は人々を近づけると。すなわち海を持っている国っていうのは国際展開したがるんですよ。その代わり全面的に土地を占領しようとはしない。港を押さえとく、経済的なネットワークを持っておけばいいってことなんですね。それで、海の中心とする国っていうのは実は、海を中心とする国とぶつかるんです。はい。日本も海洋国家ですから、アメリカも海洋国家ですから、アメリカと日本は本来ぶつかるんです。だから仲良くしないといけない。日本はアメリカと仲良くしてるうちは大変なことにならなかったけども、前の戦争でアメリカと正面切って喧嘩したら大変なことになったと。これはゲームのルールが同じだから磁石で言うと N 極と N 極になるわけですよ。はいはい。例えばね、ソ連。ソ連時代、日本とソ連すごい仲悪かったですよね。その割に中国との関係良かったですよね。一時期北方領土交渉なんで中国も支持してくれたから。それは、ソ連がミンスクっていうような航空母艦を使ってウラジオストックの奥とか、ペトロパウロスカ・カムチャツキ、カムチャトカ半島に潜水艦基地を作るとかいうことをして、海洋帝国になろうとしたからなんです。はいはい、そうすると海洋国家である日本とぶつかっちゃうんです。他方、中国は沿岸警備艇ぐらいしかなかったですから、その頃は。だからぶつからない。はい、逆にソ連崩壊後、ロシアの力がなくなってきて、ペトロ・パブロス・カムチャスキーなんかでも、かつてのような潜水艦の展開してないですしね。ウラジオにも国母艦なんてないと。そういうような風な状態になってくると、ロシアとの緊張っていうのは下がってくるわけですよ。はい、だから安倍さんもロシアには結構入れ込んでいて、来年の3月にプーチン大統領が、再選された後は、おそらく、1956年の日ソ共同宣言に基づいて、歯舞群島色丹の引き渡し、こういうことになる、その方向に向けて交渉動くでしょうね、それに対して中国との関係は悪くなってるでしょう。中国は航空母艦をデモンストレーションしたり、それから尖閣諸島の中に公船が入ってきたりということで海洋帝国化しようとしてるからですね、こういう構図なんですね。なるほど。だから良くなるか悪くなるかっていうのは、海洋国家である日本の周辺に海洋国家が出てくると悪くなる、裏返すと海に出てこなければ中国との関係もすぐ良くなります。その辺のことも書いてあるんですが、その山の方ですよね。はい、中国と北朝鮮のこう国境ですね。はい、
で、これでアメリカからプレッシャーかけられて、中国はもう本当にあの北朝鮮の、まあ要するに石油のパイプライン止めちゃえよと、はい、ようなところもおそらくトランプさん言ってると思うんですが、はい、ただ中国は北朝鮮は困った国だなって思ってるだけでビジョンを持ってないってのは本当なんですか？それはその通りです。ですから本当に、例えば、でも、完全な属国にしちゃうと、うん。そのために核の傘を貸し出して、うん、その代わり、弾道ミサイル開発と、それから核兵器の開発をやめさせるっていう、うん、そういう圧力を本気で加えればできますよ。でもそれやってないですよね。うん、かといって、アメリカに対して、いや、北朝鮮は、うちが庇護してるんだからと、お前らの制裁には協力できないともやってない。うん、だから中国の対北朝鮮政策って明確なものないですね。うん、まあ今までその、キム・ジョンウンさんのお父さん、キム・ジョンイルさん、まあそして、国を作ったといわれるキム・イルソンさん、はい、その関係は非常に良かったってことは、お互いに、まあ大人の関係でいられたってことなんですかね。そういうことです。うん、要するに、アメリカの怖さをあの世代までは知ってますからね。うん、アメリカと戦争を始めたら本当に国土がなくなる可能性があると。うん、だから、戦争経験あるわけですよ。うん、ところが今の、お兄さん、戦争経験ないですからね。うん、だからやったら勇ましいんですね、うん。自民党の政治家でもそうでしょ。戦争経験あった世代っていうのは、非常に戦争に対して慎重ですよね、うん、今も。ところが若い世代になると軽いでしょ、調子が。うん、それと似てるんですよ。うん、でこのね本の中でもう一ついきますね、はい、ソ連を信用していないから北朝鮮は核開発を始めた、そういうことなんです。例えばねこれ意外と知られてないんだけども、ロシアが共産主義時代だった、ソ連という国だった時代で、うん、ソ連共産党の書記長が一度も訪問したいのは北朝鮮だけなんです。後の社会主義国はキューバもアルバニアも全部行ったんです、うん、それぐらい嫌いなんですよ。なんで嫌いなんですか？それ言うこと聞かないから。あ、例えばね、うん、ブラーツク、これはあそこです。バイカル湖のところの大きな発電所を作ったと、うん。それだから、送電線流してあって電気供給するよって言っても、うん、いらないって。ソ連が、旧ソ連側から北朝鮮側に電気送るよって言ってもいらない、はい、いらないって、うん。それだってこう言ってるわけなんですよね。俺本当にもらわないでよかっただろうって、あれ不立職に言われたんだけどもと、うん。そんなもの作ったらいつスイッチ切られるかわかんないからね。は信用してないんだ。それ見てごらんって。塔を崩壊した後、うん。米粉に入っていて、経済的な連携、ソ連と深めた国は全部崩壊したと。うん、うちが生き残ってるのはあの時電線引かなかったからだと。うん、気にせず言ってる。へぇ、だからそれぐらい信用したね。うん、で、常に、北京とモスクワを天秤にかけて、うんうん、ソ連と喧嘩をしてる時には中国から金をもらって。うん、中国と喧嘩してる時には、ソ連から金もらってっていう、うん、そういう外交してたわけですよ。うん、ところがソ連崩壊で、ソ連からお金が出なくなっちゃったでしょ、うん、だからお財布は中国しかないんですよ、うん。で、今その中国との関係は非常に悪化している。悪化してる。もう一つお金もらえるとこないから。うん、だからそれだから、どんどん混乱してるんですよね。うん、それでソ連の場合はね、国境地帯無人地帯にしてるんです。うん、短い国境があるんだけども、うん。だから絶対難民流れてこないんですよ。うん、で、ひどい話でね、戦前にね、日本のスパイになる可能性があるって言って、うん、ウラジオストクからハバロスクまで、朝鮮人たくさん住んでたんですよ。うん、中央アジアの砂漠に強制移住。そうなんだ。それで未だ戻してない。へぇ、特に北朝鮮との国境地帯は沼地のまま、うん、誰も住まないようになって、道路と鉄道が一本だけ通ってると、うん、こういう状態にしてるんですね。うん、これ北朝鮮崩壊があっても、うち、ん、には難民が来ないようにすると。うん、全部中国側に行ってくれって、こういう話ですよ。例えばそのキム・イルソンさん、まあ、が、例えばの話、ロシア、まあ当時のソ連の核の傘に入る、あるいは中国の傘、核の傘に入るという選択をしていたら、また別だったのかもしれないです。別の可能性あります。その場合は、うん、おそらくはソ連の核の傘に入るでしょうから、うん、っていうのは伝統的には中国の方が怖いですからね、歴史的に。うん、ずっと中国の脅威、うん、それこそ高句麗の時代だったら、はい、あそこは朝鮮半島の国家なのか、うん、それとも中国の東北部なのかって論戦が未だあるわけですから。うん、だからソ連の核の傘に入ると、うん、そうすると東ヨーロッパと同じ運命で、おそらくは韓国と統合、うん、韓国の併合っていう形になったでしょうね。その地政学的に見るっていうか、その北朝鮮サイドから見た場合というのは、故に自前の核攻撃、ね、核爆弾を持ちたかったってことです。地形っていう発想っていうのは、地帯って書いてますね。地帯っていうんですけど、どういうことかというと、ロシア、
中国、日本、アメリカから主体性を持つと。ただ主体性っていうことを強調しないとならないほど、半島国家って厳しいんです。大陸国家の脅威もあるでしょ、つながってるんで。半島で半分島だから、海洋国家の脅威もあるの。だから半島割れるんです。バルカン半島そうでしょ、ベトナム半島そうでしょ、それからあと、あれギリシャも半島でしょ、半島は大変なの。大陸からのプレッシャーと外の海からのプレッシャー。だから自分たちが海洋国家の要素と大陸国家の要素両方出さないとならないんですよ。それは国力強ければなんとかなるんだろうけど、そんなに強くない場合ってのはどこかで脅かされる心配ってのはいつもあるわけですね。その通りです。それで韓国はどっちかというと海洋国家的になっちゃうわけですよ。それは38度線で切られてますから。南ですからね。陸で繋がっていくってないですから。はい、だ北朝鮮はハイブリッドなんですね。はいはい。陸と海両方持ってますから。なるほど。そういう意味ではハイブリッドなんだけど、それゆえに悩みも多い上に今まあ反発してるという。中国とロシアとそんなに対立してないですからね。はい。となると、どこからの自主性を担保するかって言ったらアメリカなわけですよ。うん、北朝鮮が、だって、日本も、中国も北朝鮮も、金正恩体制武力で倒すことを考えてないし、その実力もないでしょ。アメリカはあるから。それから、だから、アメリカから、保証を取り付けないといけないわけですよね。日本ができないのは、日本の安倍政権が無能だからでもなければ、習近平が北朝鮮よく分かってないからでもなければ、プーチンが少し利用するだけでずるいから動かないんじゃなくて、北朝鮮の欲しいものを与えられないからなんですよ。だから交渉ができない。そのアメリカが、じゃあ北朝鮮の生存を保障するっていうことだったら、何がアメリカとして条件として出せるのかっていうことが今のところ見えてない。ただ、トランプっていうのは、オバマの場合はっきりしてましたよ。これ、朝鮮半島でもし核を作ってアメリカまで飛ぶようにしたら、これは確実に潰すし、北朝鮮の核、弾道ミサイル持ってるということで、例えば中距離弾道ミサイルを認めて、日本が攻撃されるのは構わないねってことは彼はしなかったですよ。ところがトランプに関する我々の不安というのは、激しいこと言うけど実際はやりかねないと。つまり、パキスタンの核を認めてないですよね。ところがパキスタンの弾道ミサイルは中距離弾道ミサイルだからアメリカ届かないんですよ。あ、インドとイラン届くんだったらしょうがねえやと。いいんじゃないのっていうぐらいでしょ。トランプの今の姿勢。それと同じことを北朝鮮との関係でやりかねないわけですよ。これが我々にとって一番怖いシナリオなんですよね。さあ、そこでこの本、地政学から読み解く米中ロの戦略、これアメリカ行きましょう。はい。これは20ページです。アメリカが、合衆国が軍事費1割増にしました。はい。軍事費1割増は経済政策でもある。何でも取引商売人トランプは儲かる戦争をする。そう。でもアメリカは、ニューディール政策が成功したってルーズベルトによく教科書に書かれてるでしょ、今それは経済専門家でそういうこと言う人いないですからね。ニューディール政策は呼び水に過ぎないんで、実際は第二次世界大戦に本格的に参加したこと、これがアメリカが強くなる最大の要因だったと。例えば最近サードってすごく話題になってますよね、高高度ミサイルの遊撃システム。ただ考えてみると、レーガン大統領の時に SDI 戦略防衛構想になったじゃないですか。その後10年ぐらい前も、ミサイル防衛構想って話したじゃないですか。入れ替わり立ち替わり出てくるんですよね。経済が悪くなってくるとね、軍事ってすごくいいんですよ。消費財じゃなくて生産財でしょ、金がものすごくかかる。ところが、消費されないまま、時間が更新していくと、全部差し替えになるでしょ。しかもですよ、韓国と日本に売りつければ、自国の予算も支出しないでいい。しかもほぼいい値で売れる。値段なんて あってなきもんですから。だからこういうすごくいいビジネスツールなんですよね。ところがね、こういうことをするとどうなるかというと、ミサイルが飛んでくる絵って大体弾が一つになってるでしょ。あれ今もう違うんですよ。多弾頭弾って言って、パコッと蓋が割れて、4つ5つ出てくるんです。だから落とせないの。アメリカの多弾頭弾なんか今11個出るはずですよ。パラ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 って。それはもう弾道計算して落とすっていうのは事実上不可能なんですよ。だからやれない。8割程度しか落とせないってことを言ってる中でも、売りつけるのはなぜかというと、それが商売だから。だからあんなもので、
ミサイル防衛できると勘違いしない方がいいですね。そうだ、確かに MD システムね、ミサイルディフェンス、これロシアが随分とこう過敏に反応 しましたけども、あれも一つのビジネスにはなってたわけだ。でもね、その結果ロシアは SDI の時は付き合ったわけですよ。我々も同じような、はい、屋根を作ると、ところが経済的に疲弊しちゃって、できなくなっちゃったのでしょ、それで崩壊したと、だからプーチンはもうその手は食わなずっていう、こういう感じなんですね、その代わり今まで作っていなかった米ロで、多弾頭弾を作るようになった。だからこの多弾頭弾っていうのは本当怖いんです。でもそういうことを始めるようになって、新たな軍拡競争が始まってる、それだからプーチンが激しく反発するのはですね、もう多弾頭弾の時代始まってるだろうと。アメリカがこのサードを配備したら、今4つ出る多弾頭をアメリカは技術的に11個持ってると。じゃあロシアは20個出るようなものを作ると。そしたらアメリカは25個出るようなものを作るって言って、人類の滅亡が近づいてくるじゃないかと。だから実は隠れたテーマは多弾頭弾なんですよ。要するにもう迎え撃つことは、まあ、ある程度は迎え撃つことはできても、まあ、10のうち8いけばいいだろうぐらいになってくれば、多弾頭パカッと開いて20個30個っていう、 その競争って一時期の核開発競争と全く同じですよね。そう、あの時にさすがあれだけ核開発競争やっても、多弾頭だけはやめようっていうことで米ロで合意してたんです、要するにソ連時代、技術的な可能だけどお互いに多弾頭を始めたら、何が偶発的に起こるかわからないと。だから今の基本的な核抑止っていうのは、アメリカの砂漠の中、ロシアのツンドラの中にものすごくでかい水爆搭載のミサイルが飛んでる、アメリカもロシアも飛行機にも原爆水爆乗せて飛んでる常時、それでもし一撃でワシントンがやられる、ニューヨークがやられるとなった場合には、そういった基地から飛ばす。それだけじゃ足りないから、潜水艦が1年半くらい一度も浮上しないで、北極海とかアメリカの沿岸とかに沈んでるわけですよね。それで SLBM を撃つっていうことですから、結局は皆殺しお互いにされるのが嫌だと。いわば国丸さんと私はお互いに拳銃を持って、お互いに引き金に手をかけてると。そうすれば、かけた瞬間に相手もかけるからできないっていう、こういう抑止力が働いてたわけですけども、これがやっぱり崩れ始めてますよね。今まで踏み入れなかったところまで行っている、まあ、アメリカ最近言っているレッドライン、はい、もうレッドライン行っちゃってるわけですよね。だからその意味においては何がレッドラインか、トランプだと全然わかんない。だからプーチンが怒ってるのは、別にミサイル防衛システムが怖いわけじゃないんですよ。ところがそういうものを作っていくということで、軍拡競争になることが怖いんですよね。だから意外とプーチンの言ってることって筋取ってますよ。新たなる軍拡ですね。だからうちの総理大臣がですね、その辺ちゃんと分かってることが重要なんですよね、だから本当にな、これ北朝鮮に対する防衛システムをかっちりと作るためにサードに入った方がいいとか言ってると、これアメリカの経済政策にお付き合いされちゃう、になっちゃうと。だからそこそこやりますよと、アメリカも経済政策で必要なんでしょって、うちに売りつけてくんのって、いいね、じゃあ買わないからねって、もっと安くしてよと、こんなようなことやって、あんまり真面目にやんなければね、ロシアも真面目にやってないなと、じゃあいいかと、日本に多弾頭弾向けることはやめようと、こういうふうになってくるわけですよ。サード日本に配備って話もあったんですけど、どうやら最近はPAC-3 の海上版ってやつですが、それを改良したものに今していこうじゃないかってことです。そっちの方がずっといいです。PAC-3 だったら誰も文句言わないですから、だって北朝鮮のミサイル、日本にとってはそれで落とすしたら落とせるんだよね、だから大陸間弾道ミサイルシステムに対する防御装置、高高度のものっていうのはロシアと中国がアメリカに撃つことを想定してるわけですからね、これ現時点でロシアも中国も能力あるんですから、特に一番能力高いのはロシアですからね、そんなものを作るってどういう意味なのって意図も問題にしてるわけですよね。迎え撃つには限界がある、じゃあ多弾頭弾の開発をどっかで止めなきゃいけないっていうことにまでなってくるかもと思います。で、いやでもこれ本当ね、日本なんていうのはこの軍縮のところでとにかく多弾頭弾やめるっていうこと、これをすごく強く言うと、今全部泣かせと言わなくて多弾頭をもうちょっと進めすぎたからやめようと、これなんていうのはすごく重要と思いますからね、まあ、本当に世紀末になっちゃうよっていうことですね。いや、ありえますよ。多弾頭弾って、放線かみたくね、25発とか30発とか、こんなパラパラって出てくるやつ、中国が作る、ロシア作る、アメリカ作る、それ、北朝鮮も真似して、4つぐらい出てくるのを作ると、どうな
られます、そうしたら。ですよね。間違えてそれ押したりしたらね、うん、本当にあの、地球最後の日になっちゃいますよ。ですよね。それ、一箇所落ちてくれば、うん、抑止力システム働いてるんだから、皆殺し爆弾が飛んでくわけだから、お互いに。うんうん、今日お時間来ました。その他に、まあ、例えばその中国で尖閣問題に、日中間で戦闘が起こったら、本当に恐ろしいのは、中国機動部隊ではなく、ローテク兵器と変な親父だっていう、こんなところも書いてありますけども、地政学から読み解く米中ロの戦略、一つ目。新社から、はい、1200円プラス税で今日発売です。はい。どうもありがとうございます。プレゼントをさせていただければと思います。はい。はい、ということで、深読みジャパン第1、第3、第5金曜日のコメンテーター、作家の佐藤正さんでした。次回は7月21日になります。佐藤さん、ありがとうございました。どうもありがとうございます。最近サードってすごく話題になってますよね、はい、高高度ミサイルの遊撃システム。ただ考えてみるとレーガン大統領の時に SDI 戦略防衛構想になったじゃないですか、うん、はいはい、その後10年ぐらい前も、うん、あのミサイル防衛構想って話したじゃないですか、うん、入れ替わり立ち替わり出てくるんですよね。経済が悪くなってくるとね、軍事ってすごくいいんですよ、うん、消費財じゃなくて生産財でしょ、うん、金がものすごくかかる、うん、ところが消費されないまま時間が更新していくと全部差し替えになるでしょう、はいはい、しかもですよ、韓国と日本に売りつければ、うん、自国の予算も支出しないでいい、うん、しかもほぼいい値で売れる、うん、値段なんて あってなきもんですから、うん、だからこういうすごくいいビジネスツールなんですよね、うん、ところがね、こういうことをするとどうなるかというと、ミサイルが飛んでくる絵って大体弾が一つになってるでしょ、うん、あれ今もう違うんですよ。多弾頭弾って言って、パコッと蓋が割れて、4つ5つ出てくるんです。だから落とせないの。アメリカの多弾頭弾なんか今11個出るはずですよ。パラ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 って。それはもう、弾道計算して落とすっていうのは、事実上不可能なんですよ。だからやれない。8割程度しか落とせないってことで言ってる中でも、売りつけるのはなぜかというと、それが商売だから。だからあんなもので、あのミサイル防衛できると勘違いしない方がいいですね。そうだ、確かに MD システムね、ミサイルディフェンス、これロシアが随分とこう、過敏に反応 しましたけども、あれも一つのビジネスにはなってたわけだ。ね、その結果ロシアは、SDI の時は付き合ったわけですよ。我々も同じような、はい、あの、屋根を作ると、うん。ところが経済的に疲弊しちゃって、できなくなっちゃったわけでしょ、うん、それで崩壊したと、うん。だからプーチンはもうその手は食わなずっていう、こういう感じなんですね。うん、その代わり今まで作っていなかった米ロで、多弾頭弾を作るようになった。だからこの多弾頭弾というのは本当怖いんです。でもそういうことを始めるようになって新たな軍拡競争が始まってる、うん、それだからプーチンが激しく反発するのはですね、もう多弾頭弾の時代始まってるだろうと。アメリカがこのサードを配備したら今4つ出る多弾頭をアメリカは技術的に11個持ってると。じゃあロシアは20個出るようなものを作ると。そしたらアメリカは25個出るようなものを作るって言って人類の滅亡が近づいてくるじゃないかと。だから実は隠れたテーマは多弾頭弾なんですよ。あの要するにもう迎え撃つことは、まあ、ある程度は迎え撃つことはできても、まあ、10のうち8いけばいいだろうぐらいになってくれば、はい、多弾頭パカッと開いて20個30個っていう、その競争って一時期の核開発競争と全く同じですよね。そう。あの時にさすがあれだけ核開発競争やっても、うん、多弾頭だけはやめようっていうことで、米ロで合意してたんです。うん、何が偶発的に起こるかわからないと。だから今の基本的な、核抑止っていうのは、アメリカの砂漠の中、ロシアのツンドラの中に、ものすごくでかい水爆、搭載のミサイルが飛んでる。うん、アメリカも、ロシアも飛行機にも原爆水爆乗せて飛んでる常時。それでもし一撃でワシントンがやられる、ニューヨークがやられるとなった場合には、そういった基地から飛ばす。それだけじゃ足りないから、潜水艦が1年半くらい一度も浮上しないで、北極海とか、アメリカの沿岸とかに沈んでるわけですよね。それで SLBM を撃つっていうことですから、結局は皆殺しお互いにされるのが嫌だと。いわば国丸さんと私はお互いに拳銃を持ってお互いに引き金に手をかけてると。そうすれば、かけた瞬間に相手もかけるからできないっていう。
こういう抑止力が働いてたわけですけども、これがやっぱり崩れ始めてますよね。で今まで踏み入れなかったところまで行っている、まあ、アメリカ最近言っているレッドライン、はい、もうレッドライン行っちゃってるわけですよね。だからその意味においては何がレッドラインかトランプだと全然わかんない。だからプーチンが怒ってるのは別にミサイル防衛システムが怖いわけじゃないんですよ。ところがそういうものを作っていくということで軍拡競争になることが怖いんですよね。だから意外とプーチンの言ってることって筋取ってますよ。だから新たなる軍拡ですね。だからうちの総理大臣がですね、その辺ちゃんと分かってることが重要なんですよね。だから本当になこれ北朝鮮に対する防衛システムをかっちりと作るためにサードに入った方がいいとか言ってるとこれアメリカの経済政策にお付き合いされちゃう、うん、になっちゃうと。だからそこそこやりますよと、うん、アメリカも経済政策で必要なんでしょって、うちに売りつけてくんのって、うん、いいねじゃあ買わないからねって、うん、もっと安くしてよと、うん、こんなようなことやって、うん、あんまり真面目にやんなければね、うん、ロシアも真面目にやってないなと、じゃあいいかと、うん、日本に多弾頭弾向けることはやめようと、こういうふうになってくるわけですよ。サード日本に配備って話もあったんですけど、どうやら最近はPAC-3 の海上版ってやつですが、それを改良したものに今していこうじゃないかってことです。そっちの方がずっといいです。PAC-3 だったら誰も文句言わないですから。だって、北朝鮮のミサイル、日本にとってはそれぞれ落とすしたら落とせるんだよね。だから大陸間弾道ミサイルシステムに対する防御装置、高高度のものっていうのは、ロシアと中国がアメリカに撃つことを想定してるわけですからね。これ現時点でロシアも中国も能力あるんですから、特に一番能力高いのはロシアですからね。そんなものを作るってどういう意味なのって、意図も問題にしてるわけですよね。迎え撃つには限界がある。じゃあ多弾頭弾の開発をどっかで止めなきゃいけないっていうことにまでなってくるかもと思います。で、いやでもこれ本当ね、日本なんていうのはこの軍縮のところでとにかく多弾頭弾やめるっていうこと、これをすごく強く言うと、うん、今全部泣かせと言わなくて多弾頭もうちょっと進めすぎたからやめようと、うん、これなんていうのはすごく重要と思いますからね、うん、米粉に入っていて経済的な連携ソ連と深めた国は全部崩壊したと、うん、うちが生き残ってるのはあの時電線引かなかったからだと、うん、気にせず言ってる。だからそれぐらい信用したね。で常に北京とモスクワを天秤にかけて、ソ連と喧嘩をしている時には中国から金をもらって、中国と喧嘩している時にはソ連から金をもらってっていう、そういう外交をしてたわけですよ。ところがソ連崩壊でソ連からお金が出なくなっちゃったでしょ。だからお財布は中国しかないんですよ。で今その中国との関係は非常に悪化している。悪化してる。もう一つお金もらえるとこないから、だからそれだからどんどん混乱してるんですよね。それでソ連の場合はね、国境地帯無人地帯にしてるんです、うん、短い国境があるんだけども、だから絶対難民流れてこないんですよ、でひどい話でね、戦前にね日本のスパイになる可能性があるって言って、ウラジオストクからハバロスクまで朝鮮人たくさん住んでたんですよ、中央アジアの砂漠に強制移住。そうなんだ。それで未だ戻してない。特に北朝鮮との国境地帯は沼地のまま、誰も住まないようになって道路と鉄道が一本だけ通ってると、こういう状態にしてるんですね。これ北朝鮮崩壊があっても、うちには難民が来ないようにすると、全部中国側に行ってくれって、こういう話ですよ。例えばそのキム・イルソンさん、が、例えばの話、ロシア、当時のソ連の核の傘に入る、あるいは中国の傘、核の傘に入るという選択をしていたら、また別だったのかもしれないです。別の可能性あります。その場合は、おそらくはソ連の核の傘に入るでしょうから、っていうのは伝統的には中国の方が怖いですからね、歴史的に。ずっと中国の脅威。それこそ高句麗の時代だったら、あそこは朝鮮半島の国家なのか、それとも中国の東北部なのかって論戦が未だあるわけですから。だからソ連の核の傘に入ると。そうすると東ヨーロッパと同じ運命で、おそらくは韓国と統合。韓国の併合っていう形になったでしょうね。その地政学的に見るっていうか、その北朝鮮サイドから見た場合というのは、故に自前の核攻撃、核爆弾を持ちたかったと。地形っていう発想っていうのは、主体って感じですね。主体っていうんですけど、どういうことかというと、ロシア、中国、日本、アメリカから主体性を持つと。ただ主体性っていうことを強調しないとならないほど、半島国家って厳しいんです。大陸国家の脅威もあるでしょ、つながってるんで。半島で半分島だから、海洋国家の脅威もあるの。だから半島割れるんです。バルカン半島そうでしょ、ベトナム半島そうでしょ、それからあと、ギリシャも半島でしょ、半島は大変なの。
大陸からのプレッシャーと外の海からのプレッシャー。だから自分たちが海洋国家の要素と大陸国家の要素、両が経済的に疲弊しちゃって、できなくなっちゃったのでしょ、うん、それで崩壊したと、うん。だからプーチンはもうその手は食わなずっていう、こういう感じなんですね、うん。その代わり今まで作っていなかった米ロで、多弾頭弾を作るようになった。だからこの多弾頭弾っていうのは本当怖いんです。でもそういうことを始めるようになって、新たな軍拡競争が始まってる、うん。それだからプーチンが激しく反発するのはですね、うん、もう多弾頭弾の時代始まってるだろうと。アメリカがこのサードを配備したら、今4つ出る多弾頭を、アメリカは技術的に11個持ってると。じゃあロシアは20個出るようなものを作ると。そしたらアメリカは25個出るようなものを作るって言って、人類の滅亡が近づいてくるじゃないかと。だから実は隠れたテーマは多弾頭弾なんですよ。要するにもう迎え撃つことは、まあ、ある程度は迎え撃つことはできても、まあ、10のうち8いけばいいだろうぐらいになってくれば、はい、多弾頭、パカッと開いて、20個、30個っていう、その競争って、一時期の核開発競争と全く同じですよね。そう。あの時にさすがあれだけ核開発競争やっても、うん、多弾頭だけはやめようっていうことで、米ロで合意してたんです。うん、要するにソ連時代、技術的には可能だけど、お互いに多弾頭を始めたら、うん、何が偶発的に起こるかわからないと。だから今の基本的な、核抑止っていうのは、アメリカの砂漠の中、ロシアのツンドラの中に、ものすごくでかい水爆、搭載のミサイルが飛んでる。アメリカも、ロシアも、飛行機にも原爆水爆乗せて飛んでる、常時。それでもし一撃でワシントンがやられる、ニューヨークがやられるとなった場合には、そういった基地から飛ばす。それだけじゃ足りないから、潜水艦が1年半くらい一度も浮上しないで、うん、北極海とか、アメリカの沿岸とかに沈んでるわけですよね。それで SLBM を撃つっていうことですから、うん、結局は皆殺しお互いにされるのが嫌だと。いわば国丸さんと私はお互いに拳銃を持って、お互いに引き金に手をかけてると。そうすれば、かけた瞬間に相手もかけるからできないっていう。こういう、抑止力が働いてたわけですけども、これがやっぱり崩れ始めてますよね。今まで踏み入れなかったところまで行っている、まあアメリカ最近言ってるレッドライン。はい。もうレッドライン行っちゃってるわけですよね。だからその意味においては何がレッドラインかトランプだと全然わかんない。だから、プーチンが、怒ってるのは、別にミサイル防衛システムが怖いわけじゃないんですよ。ところがそういうものを作っていくということで、軍拡競争になることが怖いんですよね。だから意外とプーチンの言ってることって筋取ってますよ。新たなる文化ですね。だから、うちの総理大臣がですね、うん、その辺ちゃんと分かってることが重要なんですよね。うん、だから本当にな、これ、北朝鮮に対する防衛システムをかっちりと作るために、サードに入った方がいい。ICBM と見るか。その分かれ目ぐらいでしょうね。うん、ですから、今すぐ大変なことになるという状況じゃ全然ないです。今日の朝日新聞の時事刻々というところにはですね、昨日ですね、北朝鮮のこのミサイル開発ですが、開発速度予想を上回るという見出しが出ています。はいはい、ただし、内部だと、中の記事を読んでみると、いや、本当は再突入するには24、うん、まあ24ぐらいいるんだけど、20も出てないと、はるかに、うん。だから技術的には全然不備だと、こういう話になってるわけですよね。うん、現時点で北朝鮮がアメリカ合衆国をこうのどこかを狙うような大陸間弾道弾 ICBM をまあ最終形にするまでにはまだ時間はかかりそうです。まだ相当私は時間かかると見てます、うん、ただし北朝鮮はできたできたということになれば、はい、今度アメリカが大変だということでやめてくれっていう交渉に応じてくるんじゃないかっていう、うんうん、とにかく北朝鮮単線思考ですね、うん、これしかないと。単線思考というのは、要するに ICBM で核弾頭を搭載してアメリカまで到達すると、うん、こういうふうにすればアメリカが折れて、うん、今の金正恩政権を認知すると、うん、それに決まってるんだと、うん、その単線思考で武力攻撃のシナリオっていうのはあまりないと、うん、トランプは腰抜け出しと、うん、何百万人もの人間を殺すような戦争には踏み込めないだろうと、こう軽く見てるところありますね、うん。まあ、ゆえに、今のところ、まあ、日米韓でいろいろ話し合いをしても、新たな選択肢を選ぶことはないだろうというのは北朝鮮は見てるし、読んでます。その間に時間かけてでも、どうせ何もやってこないんだったら、国は苦しいけども、このまま、核開発を進めようってことですか。だから核の小型化を進めるでしょうね。はい。だから次の核実験で、
多分小型化の完全完成で、うん、これを ICBM への搭載可能だっていうようなこと言い始めると思うんですよ、うん、制御システムできてなくてもね。だその段階でアメリカはどう動くか、いくつかの節目あるんですけども、うん、危ないですよね。ですからアメリカ大陸に飛んでくるならば、たとえ朝鮮半島で、100万人超えるような死者出ても、うん、状況によって200万人超えても、戦争に踏み込むっていうシナリオ、絶対に取らないといけないですからね。その段階まで今、進みつつあるってことは、そうです。だから、5月ぐらいなんか日本異常に緊張してましたよね。はいはいはい。何なのっていう感じなんだけども、あの時よりは緊張し始めましたよ、また。うん、ああ、新たな緊張の段階に突入したという。そうです。確かに、弾道ミサイルとして距離が伸びてますからね、うん、そうすると時間の問題ではあるんですよ、うん、そうするとその時間がどれまでか、うん、その時間の間に北朝鮮経済が耐えきれるのか、うん、いろんな変数がありますよね、うん、さあそれではですね、この、佐藤勝さん別冊宝島から、地政学から読み解く米中ロの戦略、これあの話ロシア、まあ、当時のソ連の核の傘に入る、あるいは中国の傘、核の傘に入るという選択をしていたらまた別だったのかもしれない。別の可能性あります。その場合は、うん、おそらくはソ連の核の傘に入るでしょうから、うん、っていうのは伝統的には中国の方が怖いですからね、歴史的に、うん、ずっと中国の脅威、うん、それこそ高句麗の時代だったら、はい、あそこは朝鮮半島の国家なのか、うん、それとも中国の東北部なのかって論戦が未だあるわけですから、うん、だからソ連の核の傘に入ると、うん、そうすると東ヨーロッパと同じ運命で、おそらくは韓国と統合、うん、韓国の併合っていう形になったでしょうね。その地政学的に見るっていうか、その北朝鮮サイドから見た場合というのは、故に自前の核攻撃、ね、核爆弾を持ちたかったってことです。地形っていう発想っていうのは、主体って書いてますね。主体っていうんですけど、どういうことかというと、ロシア、中国、日本、アメリカから主体性を持つと。ただ主体性っていうことを強調しないとならないほど、半島国家って厳しいんです。はい、大陸国家の脅威もあるでしょ、繋がってるんで。半島で半分島だから、海洋国家の脅威もある。だから半島割れるんです。バルカン半島そうでしょ、はいはい、ベトナム半島そうでしょ、それからあと、あれギリシャも半島でしょ、うん、はい、半島は大変なの。大陸からのプレッシャーと外の海からのプレッシャー。だから自分たちが海洋国家の要素と大陸国家の要素両方出さないとなんないんですよ。そう、国力強ければなんとかなるんだろうけど、そんなに強くない場合ってのは、どこかで脅かされる心配ってのはいつもあるわけですね。その通りです。それで韓国はどっちかというと海洋国家的になっちゃうわけですよ。うんうんうん、それは38度線で切られてますから。南ですからね。陸で繋がっていくってないですから。はい、北朝鮮はハイブリッドなんですね。はいはい。陸と海両方持ってますから。なるほど。そういう意味でハイブリッドなんだけど、それゆえに悩みも多い上に今まあ反発してるという。中国とロシアとそんなに対立してないですからね。はい、となると、どこからの自主性を担保するかって言ったらアメリカなわけですよ。うん、北朝鮮が、だって、日本も、うん、中国も北朝鮮も、金正恩体制武力で倒すことを考えてないし、うん、その実力もないでしょ。うん、アメリカはあるから。それから、だから、アメリカから、保証を取り付けないといけないわけですよね。うん、日本ができないのは、日本の安倍政権が無能だからでもなければ、習近平が北朝鮮よく分かってないからでもなければ、プーチンが少し利用するだけでずるいから動かないんじゃなくて、北朝鮮の欲しいものを与えられないからなんですよ。だから交渉ができない。うん、そのアメリカが、じゃあ北朝鮮の生存を保証するっていうことだったら、何がアメリカとして条件として出せるのかっていうことが今のところ見えてない。うん、ただ、トランプっていうのは、オバマの方がはっきりしてましたよ。うん、これ、朝鮮半島。